新聞で柳沢と申します。今年も8月15日が近づいてきましたけれども、知事は例年靖国神社に参拝されてますが、今年のご予定を教えてください。当然行きます。はい。それはいつもの質問で恐縮ですけれども、公で行かれるのか、個人として行かれるのか。公と個人の両方。私のね、家内のお父さんもいるし、私のまたいとこ2人もね、海軍の軍人で亡くなっていますからね、それに公人として、私人として会いに行くのはどこが悪いんだね。死難が起こるからかね。毎日新聞反対なのか賛成なのかどうなんだい。僕が言うことに。君どうも、君の意見聞きたいな。個人の意見としてはちょっと言えないんですけれども。いや、君個人の意見聞いてんだよ、せっかくだから。個人対個人で話そうじゃないか。質問した人間はどう考えたか言ってみろよ。会社としての意見もいろいろありますし、個人としても意見ありますけれども。いや、個人の意見聞いてんだよ、君の。個人の意見述べたらクビになるのか。そんな会社なのか、君の会社。いえ、そうではありませんけれども。じゃあ君はどうなんだよ。賛成か反対か俺が行くのに。私は個人として行くのは規制はできないと思いますけれども、公として行かれるのはちょっと疑問がいろいろ残るのではないかと。どうやって肩書き外すんだね。それは記帳するときにはね、東京都知で書いちゃいけないの。バカなこと言うな、本当にお前ら。どこの人間なんだ貴様。日本の近代史知ってんのか、現代史。あの戦争がどんなもんだったか知らないからバカなこと言うんだよ。君のお父さんお母さんひいじいさんひいばあさん命がいる国守ってきたんだよ。